こんにちは。内臓マッサージヨガを指導しています林美香です。内臓マッサージといえば内臓の活性化、ウエストシェイプ、骨格調整の効果があります。今日は冬に弱りやすい腎ですね、腎臓を、マッサージしていくポーズを紹介させていただきたいと思います。腎臓を直接マッサージするのではなく、腎臓と関係の深い筋肉、大腰筋ですね、ほぐしていくポーズをやっていきます。腎臓がね、下がってしまうと、腎臓が大腰筋を引っ張って緊張が強くなっていきます。で、大腰筋というのは腸腰筋の一つで、このヨガで代表的なストレッチするポーズがあるんですけども、例えばこのスプタビラーサナというポーズですね。ふくらはぎのお肉を出して両足でやってしまうと腰が反ってしまうので、片足ずつちょっとどれぐらい硬いのかチェックしていきます。で、寝転がっていくんですが、背中がもうつかないっていうぐらい硬い方は、いきなりね、こういう負荷の強いポーズをやってしまっても効果が出にくかったりします。なので、先にちょっとこれがどれぐらい硬いか、案件寝転がられる方は背中を全部つけてしまって、でさらに腰が反ってしまうっていう方は足を抱えるとか、足の裏でマットをちょっと押すようにしていきます。これでも十分ね、股関節と腰をつないでいる、上半身と下半身をつないでいる筋肉なんですけど、ここをストレッチしていくことができます。反対の足もやっていきます。これはチェックなのですぐに終わっていただいて大丈夫です。後でゆっくり長くやっていきますね。で、さっきも言ったようにふくらはぎの肉をかき出すようにして、腰が反らないように足を抱える、もしくは足の裏でぐーっとマットをね、向こう方面に押すことによって腰反らずに太ももの前伸ばしていけますね。では、どこの筋肉、どの部位を、ほぐしていくといいかというと、この骨盤、ビキニラインのあたりですね、骨盤の際、内側のあたりを手でゆっくりと吐く息で押していきます。手で押すとどうしてもね、肩に力が入ってしまうので、左右両方やるんですけども、長い時間やるのがちょっとね疲れてくるかなと思うので、今日はテニスボールを使ってやっていきます。で、テニスボールない方はラップの芯でもできるので、こちらも後で紹介させていただきますね。まずはこのビキニラインのところにテニスボールを当てて、少し体を動かすだけです。ずらしていくように。ではこれがあまりにも痛みが強かったりとか、ちょっと圧迫感がしんどいとか、腰が悪くてうつ伏せが苦手っていう方は、壁を使ったやり方を後ほど紹介させていただきます。しっかりほぐしていきますね。ラップの芯を使う場合は、骨盤のこの際にラップの芯を当てて、ちょっとはみ出す感じですね。で、反対側の膝を曲げるようにして少しほぐしていきます。反対側もやっていきますね。反対の膝を曲げ、骨盤の際に当てて、少しこの股関節の付け根のあたりですね、をほぐしていきます。で、しっかりほぐした後にもう一度スプタビラーサナーですね、をチャレンジしてみましょう。膝抱えるのが、ちょっと辛い方はね、足を膝を曲げた状態を下ろして、足裏でマットをぐーっと向こう方面に押していきます。背中が反らないように、膝浮いてもいいので背中反らないようにしていきますね。足は正座ではなく割り座と呼ばれる感じで、お尻の下から足先は出ています。これを左右両方やっていきましょう。腰痛の軽減にもなります。左右差もあると思うので、
ぜひね、両方の足しっかりとこの腸腰筋のあたりをほぐした後でどれぐらい変わっているかやってみてください。そしてもう一つ、陣湯といってウエストをこう掴んだ時に親指が後ろに当たるとこ、背骨の両サイドですねを少し刺激していきます。これも腎臓の反射区になるので気持ちいいなっていう程度に少しボールで圧迫していくと腰痛の軽減や腎臓に刺激を与えることができます。はい、ありがとうございました。Thank you.